頭筋のコントラクト種目といって収縮よりに動かす種目になるので、ストレッチまでの可動域は出さずにこの収動から収縮付近までのこの区間をやってますね。これがトレーニング中に飲んでる、まあ、ワークアウトドリンクですね。普通のお茶なんですけど、塩を大体2から 2.5g ぐらい入れて、でトレーニング中に塩があることでパンプがしやすくなるので、で飲んでます。この種目が終わった後に上腕筋っていうこの二頭筋と三頭筋の間にあるこの筋肉の狙いなんですけど、どっちかというとパンプ種目、大体手のひら全体で乗せるような感じですね。指先だけじゃなくここから掴み、Tell me I'm awesome, yeah. Act like fire on the pan. If you wanna touch me, please use caution.